皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター講師の滝沢でございます。今回の動画は、ボサノバパターンを極めようということで、極めようという言い方をすると少し大げさかなとは思うんですが、シンコペーションとか、ね、難しいリズムのパターンとかもですね、一緒に練習をして、このボサノバパターンをしっかりと体に染み込ませようじゃないかと。まあ、そんな趣旨になっております。動画を3本に分けようと思っております。1本目の今ご覧いただいているこの動画では、今回のこの流れで使う4つのコードを練習して、すごい簡単なアルペジオのパターンを練習します。2本目の動画では、ちょっとこの右手の、ね、アルペジオのパターンを変えて、少し難しいパターンを練習します。そして3本目の動画では、もっとシンコペーションとかこのリズムに応用を聞かせて、いろんなアルペジオの練習をします。一応、まあ、こう順番に難しくなるようにやっていきますので、ボサノバパターンに興味がある方はですね、ぜひ3本ともチェックをして、頑張って練習をしてみてくださいということです。それでは、まずコードの確認からいきましょうか。4つのコードを使って練習をしていきます。A メジャーセブンス、A シャープディミニッシュセブンス、B マイナーセブンス、E セブンス。そんな感じです。やってみましょう。ギターをちょっと構えていただいて。まず、A メジャーセブンス。6弦は使わずに、5弦は開口。で、4弦は中指で2フレット。3弦の1フレットを人差し指。2弦の2フレットを薬指。で、1弦は使えません。6弦が×。5弦が開口。2フレット、1フレット、2フレット。こんな感じのシャレオツな響きです。これが A メジャーセブンス。で、その次の A シャープディミニッシュセブンスは、この人差し指、3弦を押さえている人差し指を5弦に持ってきます。これだけです。6弦は使わず、5弦は1フレット、2フレット、開放、2フレット、1弦は使わない。こんな感じ。次のほうに行ってみましょう。B マイナーセブンス。相変わらず同じように6弦は使わずに、人差し指で5弦の2フレット、4弦の開放、3弦の2フレット、2弦の3フレット、で、1弦は使わずという感じです。そうするとこんな音がするはず。で、最後、E セブンス。薬指はそのままで、人差し指を3弦の1フレット、中指を5弦の2フレットに持っていきます。こんな感じ。6弦が開放。で、5弦が2フレット。4弦が開放。3弦が2フレット。3弦が1フレット。2弦が3フレット。0、2、0、1、3。という感じですね。で、これを全部鳴らしていくと、まず A メジャーセブンス。人差し指をこっちに持っていって、で、B マイナーセブンス。E セブンス。こんな感じです。ちょっと覚えにくいということでしたら、紙に一回メモしたりとかして、まずこのコードを覚えるところからスタートしてみてください。それで、まず1本目の動画では、右手のこの簡単なアルペジオを練習していきたいのですが、ですね。なんちゃってボサノバっていう動画で全く同じパターンをやっているので、その動画を練習したことがある人は、まあ、知っているかと思うんですけれども、こんな感じかな。なんのこっちゃって感じだと思うんですが、まず A メジャーセブンスを押さえていただいて、こっちの右手の真ん中の3本、薬指、中指、人差し指を使って、2弦、3弦、4弦の3本の弦を弾いていきます。こんな感じ。で、さらに親指で5弦の音を弾いていきます。この親指のベースの音がこの丸だと思ってください。なので、最初は A メジャーセブンスを押さえたら、4本とも全部弾いちゃうということです。で、全部弾いたら、コードだけ、こっちの3本の指だけでコードを弾く。全部コード。で、その後にベースを弾いてコードを弾く。
ースコード、同時コード、ベースコードと。で、これをリズムに乗せて。こんな感じです。なんかすごい暖房をつけているせいか、チューニングがすごく怪しくなってきましたが、まあ、あまり気にしないでください。同時コード、ベースコード、同時コード、ベースコード、こんな感じです。ガットギターを持っている方はわかると思うんですけども、すごいチューニング狂いますよね。本当、もう暖房をつければ、すぐに音程下がったり上がったりするし、困ってしまいます。まあ、とりあえず、このパターンをそれぞれのコードで1セットずつやっていくような感じです。それでこの1本目の動画は完成。ちょっとゆっくりやってみましょうか。まず A メジャー7を押さえて、で、その次は人差し指をこっちに持っていって、親指は5弦です。で、Bm7にして、で、最後、E7にしたら、親指が6弦に行きます。なので、5弦は使わない感じですね。こっちの中指が押さえてくれてるんですけれども、5弦は使えません。5弦使わないんだったら押さえなくてもいいじゃねえかよって、まあ、思う方もいらっしゃるかと思うんですけれども、一応、後々のために、押さえておいていただけると良いかなと思います。押さえておく癖をつけるといいますか、ちょっとやりづらいかもしれないんですけれども、押さえたまま練習をしてみてください。もう一回やってみましょう。Am じゃ7です。人差し指を動かして、で、6弦に。こんな感じです。うまくできましたでしょうか。コードがちょっと覚えづらいと思うので、全然覚えられねえっていう方は、まあ、一回紙とかにメモして、コードを覚えるところからスタートしてみていただければなと思います。で、こっちのアルペジオも慣れてない方は結構、なんていうんですかね、この動きが、みたいな感じで、この大きくなってしまうと思うんですよ。それをね、こうできるだけ小さくコンパクトに。練習していただければよいかなと思います。これができたらば、1本目の動画はクリアということで、次の動画に進んでみてください。うまくできない場合は、ちょっともう一回ビデオを巻き戻して、最初から確認したりとかして練習をしてみましょう。とりあえず1本目はこちらで終わりでございます。うまくできた方は、そのまま2本目の動画へ進んでみてください。それではどうぞ、さよなら。